長い月日をかけ難破船からよみがえらせた相棒の船。君は船尾へと登り、最後の部品であるダリンを慎重に取り付ける。ついに船が完成した。クジラをかたどった特徴的な装飾、ところどころちぐはぐな部分も残っているが、そこがまた愛おしい。旅の友となる船には名前が必要だ。何かいい名はないかと君が悩んでいると、ラティは本のページを破いて名前を書いた。そこにはグッドラック号と小さな文字が書かれている。ラック曰く精霊の言葉で幸運を祈るという意味らしい。わずかな希望を願った別れの言葉、君たちの船にふさわしい名前かもしれない。ラックとつかなければ完璧だったと思いつつも、君はラティの案を採用することにした。君たちはグッドラック号に必要な積み荷を乗せる。旅立ちの準備は整った。出港だ。君はダリンを握りながら航海の始まりを告げた。しばらく大海原を忘れていた船が力強く波を切る。初めての船旅、どこまでも続く水平線を見てラティが目を輝かせている。手製の航海地図を開き、今分かっている他の巫女が住む島の方角を確認する。ここから南にある島に住むのは青き衣をまとった可憐な巫女。航海地図を閉じた君は手慣れた様子で舵を切り、船に進路を伝えた。ここから君は船を自由に操り、海を渡っていくことになる。巫女のいる島へとたどり着ければ、そこで新たな物語が君を待っているのだ。
エクセレント。様でした。まるで潮風を感じるようです。さあ、戦いです。ご武運を。この海域で渦潮が発生することは珍しくない。君の船では激しい渦潮を渡ることはできないようだ。波の音が心地いいですね。退けましょう。見せつけてあげましょう。
でした。海を渡りたどり着いたのは南の島。南の島で語られるのは青き衣をまとった青の巫女の物語。では早速島への上陸準備を始めよう。日差しのまぶしい温暖な気候の南の島。この島はいつも海の涼しさを思い出させてくれる。錨を下ろし船を桟橋に停泊させた君たちは島へと上陸した。舵取りで疲れた君は背伸びをして航海地図を開く。方角を確かめた君はラティたちと共に南にある入江の村へと歩みを進める。さあ行きましょう。退けましょう。この島を守る精霊を祀った石碑だろうか。羽振りの良さそうな老人が君に声をかけてきた。私とギャンブルしないかと言っている。君はギャンブルをやってみることにした。老人曰く、ダイスを振って指定した目より大きければただで景品をくれるという。しかしもし負けたらその景品を高額で君に買い取ってもらうとのことだ。では早速始めよう。今回の景品はこれだ。老人はカバンから何かを取り出した。君は老人から手渡されたダイスをぐっと握りしめた。さあ勝負だ。君は老人とのギャンブルに見事勝利した。老人は約束通り景品を君に差し出すと、これはまだ序の口だと言い残し去っていった。
それにしても暑いな。君は服をパタパタさせ、風を送りながら歩く。ラティは平気なのかと君が振り向くと、彼女は何やら水色の毛玉をぎゅっと抱えていた。毛玉はひんやり涼しげで、ラティは頬を当ててスリスリしている。その光景を見て肝が冷えた君は武器を手に取る。そいつは魔物だという叫び声とともに、入江の中央に浮かんだ入江の村、さざ波の音に包まれたここは争いと無縁に思える。君たちが村へ入ると、そこには珍しい光景があった。男の手の上で紙人形が鳥のように舞っている。物珍しそうに紙人形を見つめる君たちに、男はこれはまじないで動かしているんだと教えてくれた。詳しく聞くと、この村の住民たちはまじないの力を使って生活を豊かにしているらしい。君が単刀直入に巫女について聞くと、男は巫女様はどこにいるかなと言葉を詰まらせた。何か事情がある様子だが、この村に巫女がいるのは間違いなさそうだ。君たちは男に礼を言い、村での巫女探しに戻る。巫女様がいると村も賑やかなんだけど、と男は困ったように言う。老婆は水晶を一心に覗き込み、まだ見えぬかとつぶやいている。将来の結婚相手をまじないで占い始めてもう50年経つそうだ。並々ならぬ執念を感じる。この村はまじないのお守りが名産だが、魚の味も負けていないと男が教えてくれた。よく手入れされた漁船が停泊している。今日の釣果はまずまずのようだ。
巫女様は今日も遊び歩いて、と女はため息をついている。村を守る役目を担うはずの巫女だが、巫女も人格者ばかりではないようだ。少年が一生懸命に折り紙を折っている。鳥を作っているのか、なかなか上手だ。君が巫女について聞くと、少年は巫女様なら巫女の社で見たよと答え、折った鳥、なんと折り紙の鳥が羽ばたいて飛び、巫女の社の場所を教えてくれた。宿屋の店主は驚いた表情で、これはこれは世界占い連盟理事長のご嫡男ではありませんか、と言った。店主は君のことを誰かと間違えているようだが、歓迎の意を見せている。お代は不要とのことだ。ゆっくり休んだ君たちは宿屋を立ち去った。巫女の社の中で少女と青年が何かを真剣に話し合っている。少女の名はフィーラ。この島の命運を背負う紛れもない青の巫女だ。青年の名はハイド。巫女に仕える賢明な青の従者である。巫女に用があると、君が二人の会話の間に割って入ろうとすると、フィーラがぐいっと君に顔を近づけて問う。あなたはどっちが可愛いと思う？脈絡もない突然の問い。彼女の両手にはそれぞれ貝殻が乗せられている。勢いで君は思いもよらない一言をつぶやいてしまった。しまったと思い、周囲を見渡すと、フィーラがあらと恥ずかしがる横で、ハイドがふんと鼻を鳴らす。ラティは鳴らない口笛を吹きながら遠いどこかを見ている。ラックのあちゃーと言いたげな表情が異様にイラつく。何やら彼らはどちらの貝殻が可愛いか賭け勝負をしていたようだ。村で耳にした巫女の噂からも、青の巫女はかなり自由奔放な性格をしていることがわかる。君は改めてここへ来た目的を彼らに説明し、巫女の器を貸してくれないかと頼み込んだ。しかし事情を知っても簡単には渡せないとハイドに断られてしまった。君が説得の言葉を続けようとすると、海賊の宝探しを手伝ってくれたら貸してあげる、とフィーラの一言。聞けば村の南東にある水晶の洞窟に海賊が隠したといわれる財宝が眠っているらしい。海賊の。君はしばしの間何かを考えていたが、他に手がないとその提案を飲んだ。また勝手に、と呆れるハイドを気にも留めず、フィーラは出かける準備を始めた。
急に賑やかになりましたね。ミステリーロックが現れた。今にも爆発しそうだ。ミステリーロックはウェイブロックに変身した。戦いは避けられない。頑張ってください。海へ出るには船も羽振りの良さそうな老人が君の前に現れた。前にも君にギャンブル勝負を仕掛けてきた老人だ。老人はまた私とギャンブルしないかと君に勝負を持ちかけてきた。君はギャンブルをやってみることにした。ルールは以前と同じで、ダイスを振って指定した目より大きければタダで景品をくれるという。君が負けた場合はその景品を高額で買い取ることになる点も同じだ。では早速始めよう。今回の景品はこれだ。老人はカバンから何かを取り出した。君は老人から手渡されたダイスをぐっと握りしめた。さあ、勝負だ。残念ながら、君はギャンブルに負けてしまった。老人に景品の代金を支払おうとした君は、お金が足りないことに気がついた。君は老人に財布の中身を見せ、許しを乞う。老人はそんな君を憐れみ、財布の中身と引き換えに残念賞の粗品をくれた。
君は道端に小包が落ちているのを見つけた。小包を手に取ると、小包をよく調べると、入江の村と宛先が書かれていた。中身が何かはわからないが、届けてみるか。君はそんなものを拾っても邪魔になるだけだと思い、そのまま放置して去った。退けましょう。Thank you.
天然の水晶を育んでいる水晶の洞窟、時折響く水滴の音は水晶の誕生の瞬間だと伝わる。洞窟までの道中、明るいフィーラはすっかり君たちと馴染み仲良くなっていた。同年代の女友達ができ、ラティはまだ少し緊張している様子だが楽しそうだ。フィーラの軽口によって彼女とハイドが恋人であることなど身の上話が次々と明かされていく。余計なことを言わないかヒヤヒヤしっぱなしのハイドの肩を君は大変だなと軽く叩いた。頑張ってください。対岸の暗がりの中に宝箱のようなものが見える。しかし水の流れが激しくて渡ることができない。
けてあげましょう。you